金運体質に冷蔵庫の中の開運アイテム参戦。冷蔵庫で金運アップ、意外と知られてません。中身を少し変えるだけで金運の流れが整います。こうした金運のコツを定期的に投稿中。気になる方はフォローしておいてください。1つ目が赤い封筒に小銭を入れる。冷蔵庫の上段に置くだけでお金の流れが良くなると言われています。2つ目がレモンなどの柑橘類。香りが気の浄化に役立ち、金運を呼び込みやすくします。3つ目が光るステンレス容器。反射するものは金運を引き寄せるアイテム。清潔に保つのがポイントです。金運アイテム、冷蔵庫に忍ばせてみませんか？